さんこんにちは。平成28年10月号の WebTV アソプラスは11月6日に開催されます第18回アソマルシェの魅力をお伝えするアソマルシェ特集号です。ゲストにアソマルシェ実行委員会の皆さんをお招きしてお伝えします。よろしくお願いします。はい、まず実行委員長の中村さんにお伺いしますが、はい、今回のアソマルシェのテーマはありがとうということで、これにはどんな思いが込められているんでしょうか。はい、今年4月に起きた熊本地震では、ここ阿蘇市も甚大な被害をもたらしました。はい、地震発生直後から、ボランティアの方やの支援や、物資等の提供をいただいて、また、オンラインショップ阿蘇もでは、多くの復興支援セットを販売させていただき、皆さんの温かい気持ちを受け止めて、ありがとうというテーマにいたしました。はい、次に松尾さんにお伺いしますが、はい、アソマルシェの、名物の一つというのが内巻料理維新の会の皆さんの朝ごはんなんですが、今回もそのテーマがありがとうになっているということで、これはどんなメニューがありますか。はい、その皆さんにありがとうという気持ちを込めてですね、メニューにありがとうを入れてですね、あわ赤牛を使った田楽、はい、でリはリンゴとゼリーの小倉あんくず餅のせとかですね、維新の会もですね何度も会議を重ねてですね、その愛ありがとうに合うメニューを考えて皆さんにご提供をということで今回決めました。はい、料金をいただいた会もあったんですが、今回は、今回は先着200名に振る舞いということで、気持ちを込めて作らせていただくということです。先着200名の振る舞い、内巻維新の会の料理の朝ごはん、本当楽しみですね。楽しみにしていってください。はい、そして次は古田さんにお伺いしますが、はい、今回は赤字覚悟の390円商品っていうのも皆さん店舗の皆さんが考えられた商品があるそうですが、どんな内容になっていますか。内容はともよりですね、はい、ありがとうにかけてサンキューなんです。390円、はい、これを、新鮮野菜でね、お土産に阿蘇のものを持って帰ってもらうのもよし、ゼクシーや乗馬体験も、先着ですけれども、390円でできるとね、それさあ結婚情報番情報しかなくてね、それ。はい、じゃちょっと改めまして、はい、はい、古田さんのね言い間違いもありましたが、家族連れの人から、その場で食べてもよし、はい、はい、これ詳しい情報はどちらかに載ってるんですか。こちらにホームページ上に出てますので、ぜひご覧ください。じゃあいらっしゃる前にしっかりチェックしてどれに行こうかなっていう悩むのもまたね楽しいですね。はい、そして池田さん、はい、アソマルシェ朝7時から11時までの開催ということですが、いろんなイベントが目白押しですね。そうですね、まず7時から復興バルーンリリース、はい、はい、これはもうやっぱり朝一早く来てもらって一緒に皆さん食べてもらうとですね、楽しい一日のスタートになるかなと思います。はい、でそれからアソマルシェではおなじみになりました、安倍牧場さんの搾りたて牛乳、はい、はい、これを先着100名様、だからバルーンリリースをしながら、飲みながら朝の一杯をこう飲みながら、はい、楽しんでいただくと、はい、とその他にですね、エッグハント、宝探し、宝卵探しですね、はい、をまたこれが商品付きでやっておりますので楽しみになると思います。はい、はい、その後あと音楽ステージとかですね、心も体も満たしてくれるような内容になっております。はい、11月6日日曜日午前7時からね、ちょっと朝早いですが始まる第18回アソマルシェ、久しぶりの開催ということもありまして、まだ来たことのない方もぜひいらっしゃってください。最後に中村さん、皆さんへメッセージを、はい、じゃああちらのカメラにお願いいたします。はい、熊本地震を乗り越え、さらにパワーアップしたアソマルシェとなっております。各店舗や野菜スタッフ一度ありがとうの感謝をの気持ちを届けます。
ぜひ足をお運びください。はい、ちょっとね、半袖で寒いので、11月の朝はですね、ちょっと皆さん思ったより肌寒いので、しっかりね、着込んで暖かくしていらっしゃってください。また9月には阿蘇中岳も噴火しましたが、もう1回の噴火で収まっております。観光地も全然問題ありませんので、皆さん安心して阿蘇に来ていただきたいと思います。今回の WebTV 阿蘇プラス11月6日の第18回阿蘇マルシェについて、実行委員会の皆さんとお伝えしました。どうもありがとうございました。